はいでは皆さんこんにちは。これまでのインフィニティサーガで最強の武器といえばインフィニティガントレットで、2015年のアベンジャーズエイジオブルトロンで初登場していますが、本格的に使われたのはインフィニティウォーからで、これまでにはサノス、ハルク、アイアンマンの3人が指を鳴らしています。サノスはエターナルズの血を引いており、ラスボスということもあってかなり強いキャラクターだったので、インフィニティガントレットをつけて指を鳴らしても死ぬことはなくて怪我をする程度でしたが、アベンジャーズエンドゲームの一番最後にはただの人間であるトニー・スタークが指を鳴らしてサノスとその軍隊を消すことに成功しています。トニー・スタークはこの最後の指パッチンで死んではしまいましたが、インフィニティウォーエンドゲームの映画をよく見てみますと、このガントレットはなかなか細かく描かれています。そのため今回はインフィニティウォーエンドゲームを振り返って、このガントレットについてもう一度見ていきたいと思います。まずこの映画の一つの疑問として挙げられるのが、トニー・スタークが指を鳴らした時になぜ苦しまなかったのかということです。これまでインフィニティウォーエンドゲームではサノスやハルクが指を鳴らそうとした時にはかなり苦しそうに見えましたが、トニー・スタークは一切そうではありませんでした。これについてはエンドゲーム公開直後に別の動画で話していますが、トニー・スタークが着ていたアイアンマンスーツが間違いなく大きな原因となっているはずです。しかしここにはもう一つ大きな原因があり、それがインフィニティガントレット自体です。この最後のアイアンマンとサノスの戦いでは、アイアンマンがこのようにサノスに立ち向かい、サノスの手からガントレットを引き剥がそうとしていますが、あっさりアイアンマンはここで吹き飛ばされてしまいます。しかしアイアンマンはこの時にインフィニティガントレットではなくて、そこに収められていた6つのインフィニティストーンだけを奪い取って、アイアンマンスーツの右手の部分だけが新たなガントレットとなっています。まずこのアイアンマンのマーク85はインフィニティウォーの後にトニー・スタークが改良してストーンの力に耐えられるような設計となっていました。そのため戦闘能力が少し落ちる代わりにストーンの力には強いということになっており、このようにエンドゲーム最後の戦いではインフィニティウォーの時には吹き飛ばしていたカルオプシディアンに通されているところにスパイダーマンに助けられています。このようにマーク85のスーツは指パッチに最適化されたスーツということでしたが、それ以外にもトニー・スタークが指を鳴らすことができた理由としてガントレットを使わなかったということが考えられます。先ほども話しましたように、このようにトニー・スタークはガントレットを奪ったのではなくて、その中の石だけを奪っています。ここでもしサノスのガントレットを奪うことができて、それをつけて指を鳴らしていたとしたら、劇中のようにうまくいかなかったのかもしれません。それというのもこのインフィニティガントレットにはおそらく耐久力があり、指を鳴らすごとにガントレットはボロボロになってしまうことが分かっています。例えばアベンジャーズインフィニティウォーの最後、サノスは指を鳴らしていますが、その直後のガントレットはこのようにボロボロになっており、指パッチンの影響でサノスの左腕もボロボロになってしまっています。この時は怪我を負う程度で済んでいますが、その後サノスはガントレットに入ったインフィニティストーンを全て消すためにおそらく再び指を鳴らしています。この2回目の指パッチンではサノスが言っていましたように、サノス自身も死にかけたということで、これについて考えられる原因はインフィニティガントレットの耐久力で、サノスは一度指を鳴らしてボロボロになったガントレットで再び指を鳴らしてしまったため、そのダメージをガントレットで吸収できずにサノスの体にもダメージが来たことが考えられます。つまりガントレット自体何度でも指パッチンに耐えられるということではなくて、せいぜい2回程度しか耐えられないということになります。このように考えますと、エンドゲームでトニー・スタークが作ったナノガントレットはすでにハルクが指を鳴らしており、このようにボロボロになっています。しかも劇中ではサノスが指を鳴らしかけたということを考えますと、ナノガントレットにはさらにダメージが加わり、もしトニー・スタークが運よくサノスからガントレットを引き剥がすことができて、それを使って指を鳴らしていたとしたら、ナノガントレットの耐久力が低くなっていたということで、トニー・スタークは指を鳴らすことがそもそもできなかったかもしれません。当然サノスは強いキャラクターということで、ガントレットの耐久力が減っていたとしても、なんとかそれに耐えることはできるかもしれませんが、トニー・スタークはただの人間ということで、スーツを着ていたとしてもこれには耐えられなかったかもしれませんでした。そのため石だけを奪ったトニー・スタークは、スーツの右手の部分だけをガントレットにして、指を鳴らすことに成功しましたが、ここで考えられるのは、アイアンマンスーツの右手だけがガントレットだったのではなくて、スーツ全体が大きなガントレットになっていたかもしれないということです。インフィニティウォーでサノスが指を鳴らした時にはガントレットをつけていた左腕と顔の左側だけが怪我をしています。ハルクが指を鳴らした時には右手につけていたため右腕全体に怪我を負っています。一方トニー・スタークはどうだったかといいますと、右手で指を鳴らしたため顔の右側に怪我を負っていますが、アイアンマンスーツは全体的にボロボロになっています。そのためこの時のアイアンマンスーツは右手だけではなくてスーツ全体が大きなガントレットになっていたということで、腕に装着するだけのガントレットとは違ってガントレットの耐久力が一番大きかったことが考えられます。
また最後トニー・スタークは右手に石を集めて指を鳴らしていますが、スーツ全体がガントレットだったということを考えますと、何も右手に集める必要はなくて、スーツ全体に石を分散させてその状態で指を鳴らすこともできたのかもしれません。今回はエンドゲームの最後、なぜトニー・スタークは指を鳴らすことができたのかについて見てきました。皆さんはこれについてどう思いますか？ぜひ下のコメント欄に残していってください。チャンネル登録もお願いします。では最後までご視聴いただきありがとうございました。さよなら。